IC カード使えません。現金もしくは回数券のお支払い残念いたします。ありがとうございます。ありがとうございます。はい。あります。で、提示だけしてもらえれば110円で大丈夫です。提示してもらえれば届けます。大丈夫です。はい。はい。